はい、皆さんこんにちは。元気なおじです。今日は4月の1日月曜日、時刻の方は9時7分になりました。ピュピュー、よいしょ、ピュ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 。はい、そんなわけでね、今回というか今日のね、4月1日一発目の動画ですね。おじいのところではね、エプリルフルないからねはい、そんなわけでね、ユミデジ S3 プロの、まあ、検証をいきたいと思います。で、今回はちょっとインスタントでね、やりたいと思います。何をやるかというと、はい、実は昨日ね、こんなコメントをいただきました。はい、ジョイさんね、ハマージョイさんね、ジョイさん、サンキュー、ね、ハローね、ハロージョイ、サンキュー。ね、あなたは写真を撮ってカメラアプリとそれを比較するためにオープンカメラアプリを試してみてください。それが完全に48メガピクセルセンサーを利用することができるようであり、そして写真はもっと良くなっているようですということでね。で、おじいもね、わかったよ、ね、早速試してみるよ、サンキューということでね。昨日対応しました。10時間前のお話です。で、まあ、昨日夜だったんでね。で、今ちょっとここで電気もつけてないんだけど、ちょっと電気つけた方がいいかな。電気つけない方がいいかな。なんか暗いのもね、昨日撮影行こうかなと思ったけど、疲れちゃって。元気なくなった。本当に疲れた、昨日ね。で、そんなわけで今回は、オープンカメラでちょっと、どんなアプリなのかを、ちょっと見ていきたいなと思います。じゃあね、ちょっと待ってね、電気が必要だったらちょっと電気かけるけど、ちょっと、よいしょ。でも簡単にね、テスト、ね、テストショット、ね。よいしょ。こんな感じで、まあ、ちょっと暗いね、ちょっとね。ね、ちょっと待ってよ。じゃあちょっと待って、この横からにしようかな。よいしょ、横から、よいしょ、よいしょ、よいしょ。おじいがどんな感じで撮影してるのかね、まあ、それをちょっとそのまんまご覧いただくとしてと、ね、で、オープンカメラっていうのがこれなんだね。これがオープンカメラ。これはね、これがオープンカメラになります。じゃあ例えばね、そうだね、まあ、ちょっと電気つけて。よいしょっと、じゃあちょっとね、これをマクロモードでね、撮ってみたいと思います。よいしょっと、じゃあここのね、設定項目から、この設定項目から、顔ケース、まあ、ラムちゃんの顔だと顔ケース、こうか。この顔ケース、フェイス、フェイス検索、ね、顔ケース、ここをね、ちょっとオンにします。まあ、ラムちゃんだと顔のケースにならないと思うけど、それでね、高速撮影って分かんないな。結構ね、細かいのよ。これね。それでね、カメラ制御の詳細設定か、まあ、ここはちょっと分かんねえや、画面上での操作設定、これも分かんないな、これね、この写真の設定っていうのがあるので、写真の設定でこうね、この解像度ね、この解像度は
よいしょ、あ、危ない危ない危ない、落としそうだった。よいしょ。はい、解像度はね、このようにね、ちょっとおじいの声遠くなっちゃうかもしれないけどね。それで、まあ、こんなもんかな。で、まあ、これ写真モードとかない、ないかな。あ、あった。ここのところで、モード。はい、マクロ。ね。ストロボオフ。ね。こうね。フラッシュオフ。フラッシュオフのマクロモード。ね。で、あとはあの HDR とかそこら辺はいらないよね。うん。じゃあ、とりあえずちょっとこの状態で、ちょっと暗いかな。じゃあ、ピントをどこまで合わせようかな。よいしょ。うん。フォーカスが合うと、グリーンの、四角は何だっけな。丸がサークルで、四角は何だっけな。四角。やべえ、四角思い出せないや。トライアングル、サークル、四角なんだっけな。四角忘れちゃった。ね。あの、緑になるとフォーカスが合ってて、赤だとフォーカスが合わないってなってくれるから、見やすい。あの、純正より見やすい。で、これオートフォーカスじゃないのかな。これなんだろう。あ、ズームか。これズームだ。あ、ズームすげえな。じゃあ、ちょっとこれね、どこまでピント合うのかな。ここだと、あ、まだ合うのかな。あ、でもね、緑色に、あ、赤か。よいしょ。で、逆光だね。逆光だけど、どうしようかな。ここら辺がね、この露出補正があるんだけど、露出じゃないな、これ。色をもうちょっと、もうちょっと肌色っぽくしたいんだけど、ね、これどっかで調整できるのかな。ちょっとわかんないんだよね。あの、なんか、あ、角度変えたらすごい、あの、綺麗な色になった。あ、フェイス認識した。フェイス認識。あの、イエロー。四角い枠で、あの、イエロー。ね。フェイス認識。顔で認識したよ。で、よいしょ。うん、じゃあ、今お試しショットをこのラムちゃん撮ったんだけど、そうね、あとまあここら辺の質感ちょっと撮ってみようか。あれ、ピンときてないな。真ん中にいるかもしれないってこと？あとはもうちょっとちっちゃいのも撮ってみようか。
よいしょ、ちっちゃいやつね。で、下のクリーミーラメにピント合わせてから、この次このラメちゃんの方にフォーカスを合わせるんだよね。っていうか、この真ん中にピントが合っちゃうんだね。これタッチしてもラメちゃんのとこに行かないんだよな。真ん中をラムちゃんにしないと。真ん中が、ちょっと待って、これフォーカスポイントなんとかなんないのかな。フォーカス、あ、カラーエフェクトとかマージャー、シーンモードとかいろいろあるよ。オート、アクション、ああ、なんかいろいろあるんだ。ホワイトバランスとか、へえ、なんかすごい使いよさそう。カラーエフェクト。エフェクト。ああ、モノラル。ああ、ネガポジか。で、セピア。おお、あ、セピアいい感じだね。セピア、ちょっとセピアで一枚撮ろうか。で、あれ、色鉛筆、鉛筆みたいなやつ、鉛筆みたいなやつ。で、なんか濃いやつね。で、なんか青いやつ、うん。まあ、シーンモード面白いね。で、高速連射、タイマーなし、自動回転で、STD がスタンダードだと思うんだけど、今度、DRD、今度このね、DRD にしてやってみたいと思います。DRD ってなんだろうね。DRD。ん？だからタッチしても何も出なくなる。DRD ってなんだ？タッチしていかないの。DRD ってちょっとわかんないな。じゃあ HDR。HDR は使えないってこと？ HDR は何だろう、何だろう、 HDR は使えないってこと？うわ、すげえ、スリーショット、アンダーショット、暗い、ダークショット、暗いショットがダークショット、明るいショットは何だろう、明るいショット、明るいって何て言うんだろうね、明るいね、ピカーショットね、でノーマルショットかな。いや、HDR すげえな。で、エクスポゼロってやつがあるんで、エクスポってなんだろうな。
このエクスポっていうのも HDR みたいにスリーショット。なんだこれ。さあ、そんなわけで、こんなもんかな。じゃあまたスタンダードに戻して、それで、あとは、まあ、フラッシュありとかだとどうなんだろうね。これがライトをつけて、懐中電灯でね、撮ってみる。はい、ライトオン。ね。それで、次は、よいしょ。次は、ちょっと待ってよ。まあ、ライトはいいや、オフで。次、フラッシュにしてみる。フラッシュ。フラッシュ。はい、今ね、フラッシュ。で、次は、フラッシュなしで、これなんだろうな。コンティニアス。コンティニアスってなんだろう。コンティニアス。コンティニアスっていうモードがあるんでね、コンティニアスで撮ってみたいと思います。コンティニアスってなんだべ。真ん中なんだね。はい、こんなもんかな。はい、それじゃあね、今撮影したテスト撮影ね、テストショットね、オープンカメラソフトウェアテストショットね、リアルタイムショットね、でフォトね、ユミレジ S3 Pro にインしているデータを、ね、PC にアウトプットして、ね、でルックチェックして、で、プレゼントフォーユーするからね、ちょっと待っててね、インチキなしなので、そのまま今加工なしで提供するからね。よいしょ。で、もうパソコンで認識してるからね。これはちょっとこっちに置いて。よいしょ。よいしょ。はい、じゃあちょっと待っててね。どこに入ってんだ。ちょっと待って、どこだ。あ、DCIM の中のカメラフォルダ、これかな。違うな。ちょっと待って、保存場所どこにあったかな。これだかな。違うな。オープンカメラの中の、ちょっと待って、今内部ストレージがなんか中見れねえんだけど。あれ、カメラってちょっと待ってよ。オープンカメラのフォルダー設定したんだけど、その中になんか保存されてねえ、見て。日本語だとダメだったのかな。エラー？
ちょっと待ってよ。オープンカメラに設定したフォルダに入ってない。日本語設定できないのかな。なんか表にみんな出てる4月1日9時も、なんだよこれ表になっちゃったの。じゃあこれを全部よいしょ。ちょっと待ってね。せーのよ。コピーね、コピーで OK、 コピー OK ね。それでそうか、カメラっていうフォルダ作ったのにそこの中指定になってなかったんか。はい、それじゃあね、今から撮った画像をお見せしたいと思います。はい、1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 11の次なんだろう、20 30 40 50 60 10だ、10だ、そうだね、13 13 13 14 15 16だね、うん、よいしょ。はい、今ね、撮ったショットでございます。ぐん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 、すげえ綺麗だね。めっちゃ綺麗だね、ほんとすげえねこれね。これセピアだね、うん、これ何モードだろう。あ、これとこれなんかこれ HDR ね、これが HDR モードで、これがもう一個のなんかなんだろう、なんか HDR っぽいようなやつ、なんかわかんないけどあんま綺麗じゃないね。あ、そうか、表でアウトドアで使わないとダメってことかな。あれ連写になってるんだけど、あれだ、このショットとこのショットとこのショットで3枚撮って、これ合成されてないじゃん。あれか、合成処理が必要なのかな。もしかしてこれ単品で抜いちゃったのダメだったのかな。あれちょっと待って、 なんでそうなっちゃった。ちょっと待って、なんで大きさが変わった、勝手に。ちょっと待って、勝手に大きさが変わっちゃった。よいしょ。もうちょっと、よいしょ、勝手に大きさ変わるなよ。よいしょ、ね、まだマージされてないってことだね、ほら。うん、まあなんかわかんないけどこんな感じ。なんか012ってなってからね、なんか合成するデータ3ショットペシャペシャペシャって撮ったのがバラバラに入ってて、でそれをね、合成した写真がどれなんだろうね。この HDR っていうのはこれがそうなのかな、うん、ちょっとよくわかんないんで、これ全部まとめてファイルを共有するので、もしよかったらね、みんな各自ダウンロードして見てみてください、これね。よいしょと、よいしょと、よいしょね、うん、よいしょ。
さあ、今からこれを、今リアルタイムでね、そのまんま、また皆さんに提供したいと思います。その前にね、ちょっと待ってね。これで OK かな。そうだね。これカメラ、そっか、今データ消しちゃったか。今データをね、消してしまったな。こっちだと、ちょっと待ってね。ちょっとミスティックだったかな。ちょっと待ってね。ちょっとね、データ残ってないんで、なんか3つパシャパシャパシャって撮ったのをそのまま入れちゃうからね。じゃあ、アップローダー。じゃあ、いつものね、アップローダーにデータをアップロードしたいと思います。これね、ここのアップローダーにね、入れたいと思います。ちょっと待っててね。ドラッグ&ドロップ。よっ。で、ドゥアーだね。ドゥアーっと。で、今出てきてるので、ドゥアーっとしまって、今完了ってやって、で、まとめるボタンを押して、まとめました。で、ダウンロードパスワードを。で、これか、短縮 URL にして、で、短縮 URL に変換するにして、で、出ました。よいしょ。ダウンロード、ダウンロード、パス。スナップショット。スナップショットデータ。よし、オッケー。できました。鼻水が。今撮ったショットを、これね、ユミデジ S3 Pro スナップショットデータということで、ここのアドレスにね、アップしました。ダウンロードパスワードは、いつもと同じね、OGE でアップロードしました。で、この今ね、これなんだっけ？何カメラだっけ？これで、今、
この動画の中で撮影したものをそのまんまパソコンに入れて、それをそのまんま皆さんにね、お渡ししてるのでね、今マクロモードで撮ってますね。それをぜひぜひ参考にしてください。オープンカメラね、オープンカメラで撮りました。で、あとね、元気なおじいが今使いたいアプリで、千春さんから教えていただいたアプリがあって、でそれをねまだ入れてなかったかな、まだ入れてない。これから入れたいカメラがね1個あります。でそれが何かっていうと、このカメラ、カメラ名前が出てこないな。これ、ちょっと名前が出てこないんだけど、千春さんから教えてもらった。で、このカメラも使いやすいよということで、これもね、今やったものが、すべて ここの一覧のところで全部見れるカメラなんだ。これ結構ね使い勝手がいいんだよ。でこのカメラアプリね、名前がね何つったかな、名前が分かんないんだね。で画面解像度のところでね、もしこれが使えればいいんだけどね、名前が何だかな。でプロバージョンっていうのもあるんだけど、プロバージョンはなんかお金がかかるらしいんだよね。カメラ FV5、 でこれがね使い勝手がいいので、これもねちょっとおじいは比較用にね入れてみたいと思ってます、ね。カメラFV5。 でこれをインストール、ね、でダウンロード、で、オープンしてね。ネクストで。で、カメラの設定で、なんかわかんないけど。さあ、このカメラで同じように、48メガピクセルが撮れるかどうか。これもちょっと興味があるでしょう。ね、じゃあね、これはどうしようかな。ね、ピンクのラムちゃんで、ちょっとね、アプリで動画を分けないとすげえ長くなっちゃうから、これ1時間になっちゃうからね。また最後まで見てもらえない人はね、また海外の方来られちゃうとかね。一回ここで終了しますね。今回は。オープンカメラね、オープンカメラを使った撮影とデータを皆さんにね、共有ということで、リアルタイムでやらせていただきましたね。で今回の情報を提供いただいたのはね、本当この方ね、ジョイさんね、浜ジョイさん、サンキューね。いいアプリをね、教えてもらってありがとうございますね。ジョイさんの、ね、リクエストにお答えして、ショットしてました。参考にしてくださいね。Thank you!、ね、こんなわけでね、Have a nice day! ピューピュー